はい、どうもタックチャンネルです。今日はですね、このアドレス V50、1年ぐらい放置されてたっていう車両なんですけど、こちら、今エンジンかからない状態なので、エンジンをかかるようにしていきたいと思います。そしたらまずは、キーをオンにしてみて、何も光らないですね。ウインカーをつけてみる。はい、バッテリーは完全にダメですね。バッテリーは交換しないといけません。そしたら、とりあえずブースターにつないでみたいと思います。ちなみにですね、クランキングして万が一エンジンオイルが入ってなかったらということも考えて、一応エンジンをかける前にオイルのチェックをしていきたいと思います。オイル量は大丈夫そうですね。それではブースターにつないでいきます。うちはですね BMW のバッテリーを使ってます。はい、バッテリーが出てきました。そしたらブースターケーブルにつないでエンジンをかけてみたいと思います。それではブースターケーブルつないだのでエンジンをかけてみたいと思います。エンジンかからないんでガソリンタンクから調べていきたいと思います。それは入ってなさそうですね。そしたらガソリンを足してもう一回エンジンかけてみましょう。さあ、それではガソリンを入れたのでもう一回エンジンかかるかチェックしてみましょう。かかるかな。かからないですね。ガソリン入れてもエンジンかからないので、良い空気、良い圧縮、良い火花、一番見やすい火花、スパークプラグから電源していきたいと思います。入れました。処理ですね。はい、かぶってます。はい、それでは、プラグ交換をしようと思うんですけど、火花が飛んでなかったら変えても意味がないので、まずは火花が飛ぶかチェックしたいと思います。この時に注意することは、鉄の部分などを触って、感電しないように、なるべくゴム手袋などをして、作業してください。いい火花が飛んでます。ではプラグをつけていきましょう。はい、プラグ交換終わったのでエンジンかけてみます。かかるかな。
もうちょっとですね。わかりました。長く乗ってなかったということで、ちょっとしばらく暖気を差し上げたいと思います。はい、だいぶアイドリングも安定してきたのでですね、エンジンはかかるようになったので、良かったです。これインジェクションだからすぐかかるけど、キャブ車の場合だとやっぱりキャブのオーバーホールなんかしないといけないからちょっと大変になりますけど、またね、この次はベルトエアクリーナーの交換動画に上げていきたいと思います。どうもご視聴ありがとうございます。